こんにちは。札幌でゴルフスクールをやっている原田ゴルフ、原田周平です。今回のテーマはマキロイみたいなフィニッシュの取り方。フィニッシュが取れないっていうことは、イコールブレーキ力がないっていうかですね、だからフィニッシュまでこうバランスが取れないっていうのが一つあって、それを今度怖いもんだから止めてあげるっていうことを、そういうふうにしてだんだん体が固まってしまうというね、方がやはり多いと思います。でつまりやはり腕を振るっていう動作を勘違いしている方が多くて、フィニッシュが取れてないんですね。でフィニッシュ、腕を振りっていうのはここから、皆さんここまでだと思ってるんですけど、そうじゃなくてここからここまで、ここまでですね、ここまでで終わり、こう考えてください。ここまでですね。さあここで止めてあげると、このね、そのブレーキ力で、エネルギーが前に出る、この関係性を理解していくと、ここで終わり、その後に体が回る、そうすると動きの連動性が生まれるんですね。どうしてもこう皆さんこう最後までブレーキをかけないで振ってしまうと、こうバランスが取れなくなる。だから腕の振りもこういうイメージが強いんですけれども、ここつまりここの大体イメージとしてはここからここまでですね、ここからここまでぐらいの4、この90度のね、この4分の1でイメージしてください。でこの4分の1で終わったら、あとは体の回転で回ればピタッとこう止まれるというか、ここの腕の振りまでが、重要なポイントになっています。練習としてはこう連動性なので、構えてここでやめる感じですね。その後に体を回す。まずこのつなぎを覚えてください。一回こう止めてフィニッシュ、この連動で一回二段モーションでここから回るっていう練習を何度も何度も行っていくと、こう徐々にですね、体の止める感覚が生まれてきますので、そして最終的には最後までこう最後の形っていうのを作ってあげれば、綺麗に自然にフィニッシュで止まるようなスイングができるんじゃないかなというふうに思います。